ダンジョンに出会いを求めるのは間違っているだろうか。インフィニットコンバーテ、アイズさんにお会いできて僕嬉しいです。ゲームの設定を変更するんですね。ゲームの設定を変更するのかい？ベル君、新しい冒険が待ってるぜ。表示するんだね。無限の時を何一つの不自由なく過ごすことに飽きてしまった僕たち神は、さまざまな無駄を抱えながらも懸命に日々を生きる子供たちに娯楽を見出し、下界に降りてきた。表示するんだね。下界に降りた神々は一時一時を懸命に生きざるを得ない不自由さに、それはもう大いに戸惑ったらしい。しかし神々はそんな不自由さや戸惑いにさえ喜びを見出したんだ。そして神々は決めた。不自由とは無縁の生活を捨てて、不便極まりないこの世界を大いに楽しみながら。子供たちはそうするように日々を助け合い、この下界で永遠に暮らそうと。僕たちが子供たちに与えられるのはたった一つ、恩恵という名のモンスターと戦う力だけ。恩恵を与えられた子供たちはその神の眷属ファミリアになる。ここは迷宮都市オラリオ、ダンジョンと共にある町。地上に降りた僕はここで一人の少年と出会った。名はベル・クラネ、僕の唯一の眷属、ヘスティア・ファミリアのたった一人のメンバーだ。
ベル、冒険者なら出会いを求めなくちゃな。醜悪なモンスターからか弱い女冒険者を助け、感謝されいい仲になる。これぞ冒険の醍醐味ってやつだ。ベル君、おい、ベル君。あれ、神様。随分と幸せそうな顔をしてたじゃないか。もしかして僕の夢を見ていたのかい？違いますよ、神様。そこは気を持たせてくれよ。まったく、どこまで正直なんだ君は。すみません。謝る必要はないよ。そこがベル君のいいところでもあるんだから。あところでベル君、今日もダンジョンに行くのかい？はい、そのつもりです。頑張って早く強くならないといけませんし。頑張るのはいい。でも君はまだ冒険者になって間もないんだ。絶対に無茶をしちゃいけないよ。僕は君に何かあったら一生泣いて暮らすことになる。それだけは忘れないでおくれ。分かってますよ、神様。本当に分かってるのか？いや、絶対に分かってない。僕の乙女心を少しも察してくれてない。じゃあ神様、ダンジョンへ行ってきますね。ああ、うん、本当に気をつけておくれよ。わかりました。じゃあ行ってきます。皆さん、こんにちは。こんにちは。これからダンジョンに行くの？はい、今日はもう少し奥まで潜ってみようと思ってます。それはもう。そう。ねえベル君、ダンジョンに行く前に少し時間をいい？いいですけど、何かあるんですか？
冒険者の多くはダンジョンに慣れた頃に痛い目に遭うんだよ。だからまさか。ん？その顔は何かな？僕ちとも調子に乗ってません。だから勉強会は。ベルク、おごりは禁物。復讐は大切なんだからね。それに慣れてきた今こそ基礎や基本を思い出すべきだと思うな。ストーリーの進め方について説明するね。ストーリーはストーリークエストをクリアすると進めることができるんだけど、注意が一つあるの。クエストってついてるけど、ストーリークエストはギルドで受けることができないんだ。このメイン画面にストーリーボタンが表示されているのがわかるかな。このストーリーボタンを実行するとストーリークエストを始めることができるよ。はい、ここでもう一つ。ストーリークエスト中のダンジョンで HP が0になるとゲームオーバーになっちゃうの。そうすると頑張って貯めたスキルポイントやアイテムを失っちゃうから注意してね。でも探索中のダンジョンから途中で帰還した場合、スキルポイントだけは残るの。アイテムはなくなっちゃうけどね。状況を見定めて途中で帰還する勇気も必要ってことだね。無事にストーリークエストをクリアするとストーリーが進みます。ベル君の冒険応援しているから頑張ってね。じゃあ気をつけてね。危ないと思ったらすぐに引き返すんだよ。はい、わかりました。
おかえりなさい。クエストはどうだった？はい、うまくいきました。またダンジョンに潜るよね。準備ができたら声をかけてくれる？わかりました。課題クエストと練習クエストについて説明するね。課題クエストは町の人からのさまざまな課題に答えるのが目的だよ。課題クエストをクリアするといろいろなアイテムがもらえるから、頑張って挑戦してみてね。練習クエストはスキルポイントやドロップアイテムを集めるのにうってつけのクエストだね。ただしストーリークエストと同様、ゲームオーバーになるとアイテムやスキルポイントがなくなっちゃうから注意してね。どのクエストも難易度を確認してから挑戦することをおすすめするよ。それじゃあデル君、冒険頑張ってね。
い。なるほど。
申し訳ない。ありがとうございます。
次はゴブリン退治だよ。はい、行ってきます。頑張ってね、ベルク。Hit, hit, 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 hit
ちょっと緊張しちゃいましたけど、なんとか今日はもう帰って休むんだよ。ちゃんと栄養もとってね。エイナさん、今日はありがとうございました。